ハロー YouTube、どうもしまぶーです。この日の気温は 28.1 度、ところどころ雨が降っていて蒸し暑かったです。このゲームはフレンドリーファイア無効、アメリカ人部隊 vs 日本人部隊です。どう行きたいですか？じゃあガンガン行こうぜにしましょう。この作戦はよかったらいい。大丈夫大丈夫、いるよ。ナイス。ナイス。左がやばい。やばい。みんな来てなかったですか、左から。
Rechts, komm nach! Rechts, komm nach! 結構左側来てる感じですか？右めっちゃマジですか？だからか右めっちゃみんなで安田さんが見てる。行こう行こう。前では。マジですか。行くぞ。左？右の外周見ます。右外周 OK。上から見てください。多分一人くらいですかね。分からない。見えない。こっちも見えないです。扉出て右。一枚いる。やった人。なんかよ来そうだよ。また。ロングで狙ってる。やられた。同時に後ろから撃たれ島部隊員もやられました。島部隊員はノーライフなのでここで退場します。そうそう、セーフティーエリアに入る前にしっかり弾を抜いて安田隊員はワンライフ残っていたのですが退場しちゃいました。ああ、ヒット。
あ、本当ですか。やったらもう上がって大丈夫ですよ。あ、そうなんですか。はい。突っ込んでくるかもよ、最後。グッゲーム。やっつけましたか。いや、今回はゼロです。今回ゼロです。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。